まあ、ネット上ではですね、様々な意見が飛び交っておりますね。株主はですね、そのまま社長を辞任するジュリーさんが、そのまま 100% 株を持つということで、全くガバナンスは効かないでしょうね。はい。これであんた別に社長辞めて逃げるだけじゃんみたいな、めんどくさい配線処理からあなた逃げてるだけですよねっていう、あんまりなんかね、ちょっとなんかテレビ局の関係者の人たちってやっぱりちょっとこの問題に関してはちょっと平和ボケしてる感じがすごいしてて、なんかテレビの関係者の人とかからあんまりジュリーさんいじめないでくれよ堀君とかって言われたりとかするんですよ。あ、そんな感じだなと思って、ジャニーズって名前を残すっていうわけですよ。やばくないですか？これで会社が回ると思ってること自体がやっぱりみんなに保護されてんだと思うんですよね。でも客観的に見て、あれだけ被害者がさ、何十人もいるって報告書にも書いてありましたけど、これおそらく事実ですよね。で、それをさ、ジャニーさんの側近だった東山さんが知らないわけないじゃん。え、少なくとも相当知ってるよねって思いますよね。で、それをさ、なんか、なんとなくそういう噂ありましたぐらいのことをしか言ってないくて自分が社長になるって言うんだから、いや、これは相当僕は平和ボケかなっていうふうに思いますね。で、しかもテレビ局もそうやってね、ジャニーさんの、最初にお目にかかるなんか何百人か集めて、こう、ダンスコンテストみたいなやったりとかしたらしいじゃないですか、テレビ朝日とかの中で。で、そういうのも絶対共犯だと思うし、だから今回の問題ってやっぱり未だに力を持ってるマスコミ、そしてその連携してる新聞社、こういったところがですね、NHK も含めてですけど、そのジャニーズやっぱり守ってんだよね。だけど、海外に行ったら、その、例えばエプスタイン事件っていうのがあって、その、なんか超金持ちの、そのロリコンみたいなやつがいて、そいつから献金を受けてるだけで、そこの例えば MIT のメディアラボってところの 所長だった伊藤浄一さんって人いるんですけど、それだけでクビになって永久追放ですからね。もうこれはやっぱり日本って完全にマスコミとか新聞社がそことガチッとくっついてて、未だにジャニーズ守ってるから、だからこの体質ってのは本当に外圧でしか変わんねえのかなと思いますね。ジャニーズって、そのまま会社存続するし、株主はジュリーさんのままで、ジャニーズ一族が思って、しかも、東山さん社長なんだと思って、ちょっとびっくりしました。